ふわぁ。ねっむ。あらおはようさん、眠そうね。まあなぁ。昨日の配信結構疲れたんだよな、正直言って。確かに、例怒ってたもんねー。怒りってエネルギー使うらしいからね。そりゃ怒るだろう。過去の話をしたのにあんなん言われちゃなぁ。まあ確かにね。ちょっとしたおさらい、昨日はさとりちゃんをさとりんに戻すために、誹謗中傷するような人や、自宅に突撃してくる人を、こっぱみじん、にやってやったという感じ。聞いた話によると、あやさんとすみれこさんが連携して、IP アドレス、とか、名前の開示とかの請求を急ピッチで進めているらしい。というかすみれこさんが優秀すぎるらしく、ことがポンポコポンと進んでいるらしい。で、マンションのエントランスの扉を破壊して、私たちの部屋に侵入しようとした人たちは、A機さんにしょっぴかれたそうだ。監視カメラと録音機能もすでに提出して、起訴する方針らしい。マンションの管理人からはちょっと感謝された。お金を出してまでここまでしてくれたことに逆に感謝したいと。で、もともとこちらの全額負担だったんだが、この件があってから、自治体と話し合い、マンション側の負担で済ませられるようにしてくれたらしい。要は、こっちは個人的に監視カメラをつけたいと言ったのに出費はゼロということだ。うはうはである。さとりちゃんはまだ起きてこないのかな？どうなんだろ、起こしてこようかな。おはようございます。あ、おはよう、さとりちゃん。調子どうだ？会長ですよ。久しぶりにすっきりと起きれた気分です。おお、それはよかった。なんだろ、さとりちゃんの周りにキラキラとしたものが見える気がする。気のせいだったかな、うん。そういや、くっそバズってるぜ、昨日の配信。そうなんですか。ああ、俺の生配信の視聴回数ってだいたい8000から1万回くらいなんだけど、もうすでに50万回再生超えてるぜ。それやばくないです。視聴回数の上がり方尋常じゃないじゃないですか。ま、餌を撒いてたからな。みんなよく食いついてくれたよ。アンチも含めな。餌を撒くって？そういうことだったんですね。私とあえてゲーム配信を一緒にして、サトリンじゃないかという疑惑を植え付けさせ、アンチも普通のリスナーも一緒にモーに引っ掛けると。そういうこと。そうすや、少しでも多くの人に届けられるだろう。ま、アンチを黙らせるためとはいえ、ちょっとグレーゾーンなことはしちゃったけどな。電話したやつですか？ああ。でもあそこまでやらねえとやめてくれないだろ。頭いってるやつはよ。否定はできません。だからやった。正直チャンネルの存在が消されることも覚悟してた。そこまでして、私のために。レイってほんとやるときはとことんやるからねー。普段はめんどくさがりやなくせに。ふふ、まあな。ただのおせっかいだよ。君がサトリンとして復帰できるようにな。ほんと。お人よしを通り越してバカですよ。ほんとに、レイさんは。お、やるか？喧嘩売ったな。お、やりますか？ゲームなら負けませんよ。上等じゃねえか。やってやら？はいはい、お互いストップ。まずは朝ごはんでしょう。それもそうですね。優先順位思い切り間違えてた。じゃ食っちゃおう。そいや、サトリちゃん。なんでしょう。サトリンチャンネルには、いつ復帰するんだ。正直どうしようかなと。できるだけ早い方がいいんでしょうけど。昨日の配信で一気に私の再登場が知れ渡ったので。だったら、あのゲーム部屋の配信器具、いじくって自分専用に変えてもいいぜ。え。そんなことしたらレイさんのゲーム配信が。絵描き部屋があるから、いいよ別に。それに必要ならスマホをかませるだけでいいしな。今日か明日でも、サトリンとして復帰してみなよ。みんな、あったかく出迎えてくれると思うぜ。じゃあ、今日の夕方にでも雑談配信からやってみるかな。うん、やってみ。なんなら後ろから見守ってるぜ。お願いします。ちょっと不安なんで。いきなりで大丈夫なの。昨日の配信のインパクトがあるうちがいいんだ。今ネット上では大騒ぎのはずだ。ここで本人から直々に真実を語りに現れる。どう伝わるかどうかは、やってみないとわからない。でも、サトリンとして戻るためには、避けて通れない道なんだ。そっか。避けては通れないんだ。大丈夫です。避けて通れないなら、押し通るまでです。たとえそれが、茨の道だとしても。いいね。
その覚悟。じゃ、今日の夕方、やってみようか。はい。じゃあちょっと、待機所作ってきます。うん、行っておいで。待機所って何？生配信ってのは枠というものを立てるんだ。それを事前に作るのを待機所って言うんだよ。何月何日の何時から配信しますよって告知するためにね。そんなのがあるんだ。どうなると思う？正直言ってわからん。どう反応するか。やってみないとな。そっか。平和に住むことを祈るしかねえな。どうだ、待機所の人数は？優に1万を超えて。だいぶ来てるな。何回割れたら、専属の弁護士がついてるから、法的処置も取れますってこと、言っておいた方がいいかもな。わかりました。よし、時間だな。はい、行きます。みんな、コンサト。本当に久しぶりだね。元気にしてた。コメント欄すごいスピードだね。はいはい、みんなありがとう。今回は、スパチャなしの雑談配信だよ。今まで休んでたからね。ちょっとそのことも話さないとって思って。まあ、昨日の VTuber のレイって人の配信、見てた人いるかな？いるね、そこそこいるね。まあ大まかな事情は、レイさんのチャンネルで話したんだけど、知らない人ももちろんいるよね。片目どうしてつむってるのかって。これね、なくなったんだ。ほら、眼球も何もないでしょ。リスナーのみんなで知ってる人は知ってるよね。私が女性から反感を買ってたっていうの。そのせいで、私はこうなっちゃったの。知らない人のために、一から全部説明するね。これは全部真実。すべて、実際に起こったことなんだ。それで今は、レイさんの家から、こうやって配信してるんだよ。過剰なほどの献身的なサポートがあって、やっとこうやって、戻ってこれたんだ。嘘だと思う人だっていると思う。でも、私は左目をこうやって失ってる。自分でこんなこと、できるはずがないでしょ。だから全部、本当のことなんだよ。あとここで、はっきり言っておきます。過剰な誹謗中傷は、訴えます。今回のことがあって、専属の弁護士がついてくれることになったから、ノーノーと過ごせると思わないでください。あと、頻度はわからないけど、またこうやって、配信を再開します。雑談、ゲーム。またみんなで一緒に楽しみたいと思ってます。サトリンとして、また私は走り出します。だからみんな、私を支えてほしい。一緒に、走ってほしい。これが、今の私に言える最大級の言葉です。みんな、またこれから、よろしくね。あと、今よりも細かなことが知りたい人は、概要欄を見てほしい。レイさんのチャンネルとその配信をコピー&ペーストしておくから、それを見てね。結構すごい内容だから、閲覧注意といえば注意ね。じゃあみんな、またね。よくやった。本当によくやったよ、さとりちゃん。見守ってくれて、ありがとうございました。届きましたかね。私の言葉。ああ。きっと届いたさ。少なくとも俺には、めっちゃ響いたよ。さとりちゃん、よかったよ。見てたよ。もしもし。おう、私だ。さとりんちゃんいるか。スピーカーにするよ。さとりんちゃん、しびれたぜ。いい配信したな。ありがとうございます。霊夢にあやさん、エイキさんからも LINE が来てるぜ。心に響く配信だったって。よかった。本当によかった。改めて、お礼を言わせてください。奪われたサトリンを、取り戻してくれてありがとうございました。これから、サトリンとして、もう一度やっていきたいと思います。気にするなってんだ。そうそう。気にしないの。よし、じゃあここまでにしようかな。じゃあみんな、また次の配信でね。さてと、リビング行こうっと。あ、はいはいはい。うんちしちゃったねー。帰ろうねー。レイ、おむつ取ってきて。はいよー。今日も元気に泣いてるようですねー。お、さとりちゃん配信終わったか。終わりました。というか、何度も言っちゃって申し訳ないんですけど、いいんですか、ずっと居候しちゃって。ほんと今更だって、あんなことやっちゃったんだ。もう家族みたいなもんだろ。そうそう、気にしないの。ああ早く帰ないとまた泣き出しちゃいそう。ああはいはい、帰ますからねー。ほんと、どかつくほど人よしだよ。